ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢、今回はペスト菌について解説していくぜ。ペスト菌、バイ菌。バイ菌とはちょっと違うが細菌の話だな。ウイルスについて、今勉強しておくのは良いことかもしれないわね。それじゃあ早速、ヨーロッパを壊滅させた最強の病原菌とは、について解説していくぜ。それではゆっくりしていってね。ヨーロッパを壊滅させた最強の病原菌とは、人類は日々発展してきているわよね。その進化を妨げるものは数多く存在するが、その中でも特に人間を恐怖に陥れるものが、病気、だよな。歴史的に見ても必ず何らかの病原菌が存在しているものね。病原菌や病原体と呼ばれるものは体内に入った場合、病気や感染症を引き起こす可能性のある、微生物、のことを総称して呼ぶんだ。へぇ？微生物って細かく見るとどんなものがあるの？風邪の原因となるウイルスや、主に食中毒の原因となる細菌、下痢の原因となる寄生虫、と一般的にはこのようなものが病原菌に該当するぜ。え？怖いわね。病原菌は体内を通して周りに拡散する。細菌とかは暖かくて湿っている場所で病原菌は成長しやすいと言われているぜ。日本では梅雨のような時期って感じかしらね。一方ウイルスは感染によって増殖を繰り返すんだ。どういうこと？どれだけ小さい細胞であってもウイルスが1個でも見つかれば感染する可能性があるってことだ。そのウイルスが感染と増殖を繰り返し、やがて人体に影響を与えるほどの病気を引き起こすことになるんだよ。拡散の仕方がウイルスと細菌とでは違うのね。ウイルスはこのように拡散するけど、細菌や真菌も感染した人や、感染した人が触れた部分を通してどんどん広がりを見せることになるんだ。え？拡散力強すぎじゃない？さらに恐ろしいことにウイルスは空気中も移動するため、人間の咳やくしゃみなどで飛び散った。鼻水や唾液を含む体内からの飛散物からも簡単に移動できるらしいぜ。なるほど、それを防ぐために一般的にはマスクや消毒液が販売されているのね。人間が生活する上で病原菌との接触は切りたくても切り離せないんだ。まあそうだよね。でも、医学の進歩と新たな病原菌との戦いはずっと繰り返しているんじゃない？確かに医療の発達により治療方法が確立され、今では全く怖くない病原菌もたくさんあるな。じゃあ、過去にはどのような病原菌が存在したのかしら？過去にはヨーロッパを壊滅させるほどの病原菌が大流行したことがあるんだが、その名こそが、ペスト菌、だ。今回のメインね。料理みたいに言うなよ。次からはもっと詳しくペスト菌について話していくぜ。ヨーロッパを壊滅させた最強の病原菌とは？その1。ペスト菌とは？まずはペスト菌とは何ぞやって話からしていくぜ。病原菌には様々な分類があるわよね。その中でペスト菌は、腸内細菌科に属するものだ。ペスト菌は人類史上危険な病原体が数多く発見されている中でも、危険な分類に当てられるぜ。1300年の中旬にはヨーロッパで大流行してしまったんだ。そんなにヨーロッパで流行ったの？その当時のヨーロッパ全人口の約 30% が死滅したと言われているぜ。それは、とても恐ろしい感染力ね。ペスト菌には3種類の生物型が確認されており、それぞれが世界規模の大流行となった。ペスト菌はエルシニア属細菌の一種で、人間の全身を襲う侵襲性感染症だ。ふむふむ。体内での潜伏期間は通常1週間前後で、感染ルートによって、ハイペスト、センペスト、敗血症型ペストの3つに分類される。詳しくは後で解説するぜ。はい。ペスト菌って治せる薬とかあるの？治療薬としては、フルオロキノロン系、アミノグリコシド系、テトラサイクリン系、の、抗菌薬が使われることが一般的だ。投薬期間は約2週間くらいらしいぜ。へぇ？でも薬があるならちょっと安心じゃない？でも、適切な投薬処置が行われないと、約3割の患者が死亡すると言われているから油断は禁物だぜ。ひえ？やっぱり怖いわね。ペストの種類によっても死亡率は異なり、センペストでの死亡率は 30-60%。ハイペストの場合はさらに死亡率が高まる。抗生物質が発見される前には世界各地での大流行が記録されてて、特に壊滅的な被害を被ったヨーロッパでは、黒死病、として昔から恐れられてきたんだ。黒死病なんて呼ばれているのね。近年の流行としてはアフリカ、南米での報告があり、北米やアジア諸国でもたびたび流行の報告があるんだ。今でも流行っている地域があるなんて恐ろしいわ。ねえマリサ、ペスト菌には3つの分類があるって言ってたけど、
その3種類にはどのような違いがあるかしら。詳しく解説していくぜ。まずは腺ペスト。腺ペストはペスト菌を体内に保有しているのみに噛まれることや、感染した動物との接触により傷口や粘膜から感染する。ほう。感染した後はペスト菌が感染部位のリンパ節へ移行し、リンパ節では菌の増殖が起きるんだ。その後リンパ節は壊死し、脳溶形成が起こるんだぜ。何それ、怖。その結果、リンパ節は卵のように腫大し痛みが起こるよ。まあそうだよね。他に何か症状は出るのかしら。通常では3から7日の潜伏期の後、発熱、頭痛、悪寒、倦怠感などの、風邪に似た症状が現れると言われている。1週間もそんな症状が続いたら本当に苦しいでしょうね。苦しいと思うぜ。じゃあ次は、敗血症ペストだ。名前的に、血液からの感染ってことかしら。ご名答だぜ。ペスト患者の約1割では、リンパ節の腫大などの局所症状を表さず、血液感染から敗血症へ移行することがある。適切な治療ができなかった場合、リンパ瘤、血瘤を介して、ペスト菌が全身を回り敗血症ペストに移行する場合もあるから気をつけないといけないぜ。うわぁ、これも怖い。こっちも何か症状は出るのかしら。通常、発症から3から4日経過後に急激なショック症状、昏睡、手足の壊死が起こり、2から3日以内に死亡する。死亡。稀に目などの臓器を通り出血性炎症を形成する場合は目ペストとも呼ばれるぜ。一気に怖くなったわね。油断はダメだぜ。3つ目に解説するのはハイペストだ。このハイペストが最も危険なパターンとなるぜ。さっきのものより危険なの。腺ペスト末期や敗血症型ペストの経過中に菌が肺に侵入し肺炎を発症する場合があるんだ。この時肺で起こっていることとして、肺胞が破壊されており、患者はペスト菌を含んだ気道分泌液を排出するようになってしまう。ほうほう。軽気道感染の場合、潜伏期間は敗血症ペスト同様2から3日であるが、早い場合では約半日で発症する例もあるようだぜ。半日で発症しちゃうとか、もう対策の打ちようがないじゃない？ハイペスト発症後は通常24時間以内に死亡すると言われているよ。そんな早く？ああ、主な症状として、強烈な頭痛、嘔吐、高熱、呼吸困難などを引き起こすと言われている。確かにさっきまでのものとは比べ物にならないくらい死へのリスクが高いわね。じゃあ、次は感染経路について詳しく話していくぜ。はい、お願いします。まずは飲みからの感染が挙げられるぜ。飲み？ペスト菌は主に野生の小動物などを感染動物としており、この動物に寄生するのみを媒介して人間に感染するんだ。のみから移されるってなんか尺に触るわね。アメリカ国内でのペスト菌感染経路は病原体を保有したのみからの感染が 78%、ペットなどを含む感染小動物の体液や組織からの感染が 20% とそのほとんどが、のみを介して人間の体内に侵入していることがわかっているぜ。おっと。飲みを甘く見ちゃいけないわね。野生のリス、ウサギ、プレーリードッグ、ネズミなどがメインの感染主だったことがわかっているぜ。なるほどね。これらの野生動物を狩猟する人間には高い確率で感染していたことがわかっているってことね。その通りだ。じゃあ次紹介するのは接触感染だ。なんとなく名前から想像できるわね。感染動物の体液やその組織からの接触感染を指すぜ。猫はペスト菌に感染発症することが知られているけど、これは猫がホキンネズミを食べる際に感染が起こるんだ。何個から？その一方で一般的に犬は感染が少ないとされていたが、2014年には飼育犬を感染源とするハイペストも報告されたんだよ。ジビエ食がペスト感染の原因となった例もゼロではなさそうね。全くゼロではないぜ。サウジアラビアではペスト菌に感染したラクダの肝臓を食べたことにより、ペストを発症した例が報告されているんだ。食にも気を使わないといけないなんて。危険はどこに潜んでいるかわからないしな。じゃあ次紹介するぜ。飛沫感染だ。飛沫感染。特にハイペスト患者は動物からの飛沫感染につながることが多いんだ。ハイペストの症状が進行して、菌を含んだエアロゾルを排出するようになった状態や、ハイペストの治療開始後においても、二次感染を予防する対策が必要だな。何か感染の事例とかはあるのかしら？アメリカでは21年間に報告された感染猫からの感染事例のうち、ハイペストを発症した猫からの飛沫感染と考えられる例が多数報告されているぜ。またもやにゃんこ。可愛いからオッケー、なんて言ってられないわね。治療の中心は抗菌療法による全身管理だ。
日本でペスト菌が適応菌種として承認されているものはあるのかしら。主に今から話す3つの方法が承認されているぜ。方法、ストレプトマイシン、ドキシサイクリン、レボフロキサシンだ。なんか呪文みたいね。ハイペストの場合は病気の進行が極めて早いため、発症から抗菌投与までは時間との勝負となるんだ。有効な抗菌薬を適切に投与されれば通常72時間以内に解熱するなど症状が治まることが多いと言われているらしいぜ。一般的な投薬期間は約2週間前後、もしくは解熱後2日間が望ましいってよく言うわよね。よく知っているな。ペスト菌の薬剤耐性は稀であるため、既存の抗菌薬で治療困難な耐性菌の存在は確認されていないんだ。そうなのね。そのため生物テロでペスト菌が使用される場合には人為的に薬剤耐性化させている可能性が高いと言えるな。なるほどね。今のは日本で承認されているものだと思うんだけど、他の国ではどうなのかしら。アメリカではシプロフロキサシンとレボフロキサシンの2つをペスト菌の治療薬として承認しているぜ。ほうほう。このように世界中で蔓延の可能性があるペスト菌でも、その国によって承認されている薬は異なるのね。全然違うこともあるみたいだし、国ごとに確認するのも大事だぜ。ヨーロッパを壊滅させた最強の病原菌とは？その2、ペスト菌の予防方法、ヨーロッパを壊滅させた最強の病原菌とは？ここまで話を聞いてきて、ペスト菌はとても恐ろしい感染症だってことが分かったわ。本当に恐ろしいぜ。もちろんかからないに越したことはないが、ペスト菌の予防方法を知っておくことは非常に大事だろうな。マリサ、私怖いから予防方法知りたい。ペスト菌に限らず感染症を予防するには、今から話す3つを欠かせちゃダメだぜ。なになに？まずは感染源を断つ殺菌消毒、感染経路を断つ清潔、清掃、衛生管理、検疫など、抵抗力を高める体づくり、適切な食事。ざっとこんな感じかな。確かにこの3つは基本って感じね。基本中の基本だ。さらにペスト菌の場合に落とし込んで話していくぜ。打倒ペストね。まずは有効地域での感染リスクが高まる行動は避ける。近年どこでペスト菌が流行っているかはホームページで確認することができるぜ。空港の検疫所のブースなどでも確認可能だ。海外へ渡航する際には必ず立ち寄った方が良さそうね。特にアフリカや中南米を中心とした山奥などに訪れる場合はチェック必須だぜ。現地で取るべき行動としては何かあるかしら。日本人はあまりしないと思うけど、ネズミの死骸などに素手で触れないことかな。霊夢、どんなにお腹が空いてても動物の死体に触っちゃダメだぜ。死んでいる個体にも病原菌は必ず存在するからな。そんなことしないわよ。じゃあ次、小動物の死骸との接触は避けることだな。どうしても死骸に触れる場面がある場合は手袋をするなどの感染対策を講じる必要がありそうね。またペスト菌は小動物以外に感染した患者のリンパ節から出させる膿や痰の中にも生息しているんだ。これらとの接触を避けるため、医療支援などで人間に対応する場合でも手袋やマスクの着用は必須だな。徹底ぶりがすごいわね。なんてったって命に関わるかもしれないからな。3つ目は殺虫剤を使用する、だな。殺虫剤、虫じゃないのに。殺虫剤の使用はとても有効なんだよ。ペスト菌を保有する虫にはノミなどの目視で捉えづらい生き物も数多く存在しているんだ。なるほどね。スプレー型の殺虫剤は効き目が早く現れるため有効地域では特に効果がありそうね。その通りだぜ。そして最後は予防接種を受ける、これだな。ペストの有効地域で活動することが事前に分かっている場合、ワクチンの接種や抗生物質の内服も有効そうね。だがこれら2つにはデメリットも存在するためしっかり確認しておくぜ。デメリットなんてあるの？ワクチン接種に関して、2017年時点で日本はペスト菌に対するワクチンの製造を中止しているんだ。どうして？理由は日本全体での需要が少なく、費用対効果が非常に低いからだな。緊急の場合には国立感染症研究所で製造することができるけど、インフルエンザワクチンのように簡単に世に出回るものではないため受けるときに手間がかかってしまう。なるほど。抗生物質の内服に関して、予防投与にはいくつかの危険性があるぜ。まずは耐性菌、薬剤への耐性がついた別の菌を体内に出現させる可能性がある。そして他の感染対策がおろそかになり、ペスト以外の感染リスクが高まることが考えられるな。ふむふむ。これらのことから事前の予防投与を検討する際には自己判断で進めるのではなく、必ずお医者さんへは相談してくれよな。そうね。身を守るためのワクチンで体壊したら意味ないものね。
ヨーロッパを壊滅させた最強の病原菌とは？その3、ペスト菌の歴史と世界への広がり。先に結論を話すと、ペスト菌は1億人以上の命を奪った恐怖の病原菌だ。何よ、急に怖いこと言わないでよ。これが現実だ、霊夢。このペスト菌がどのように発見されてどのような広がりを見せたのか、歴史的背景も交えて詳しく解説していくぜ。まず前提としてペスト菌がいつから人間社会で伝染病として認知されたかは、明確に分かってはいないんだ。あら、そうなのね。紀元前の古代エジプト時代から人々を苦しめたという説もあれば、その時代には、デング熱、や、天然痘、といった病気も流行していたため、ペスト菌はもっと後の時代からとも言われているんだよ。当時はきっと医療技術がなかったため、人間の死亡原因が不明確だったのね。正式に1回目のパンデミックとして記録が残っているのは中世後から15世紀とされているんだ。6世紀に東ローマ帝国を中心に起こったパンデミックは約200年続き、その期間での死亡者は1億人以上となった。流行の中心はどの辺？おおよそ地中海沿岸とされているが、そこからペスト菌はイギリスにまで達したという記録があり、最終的にはヨーロッパ全土にまで広がったと考えられているぜ。恐るべし拡散力。少し収まりを見せたかと思ったが、ペスト菌は14世紀に2回目のパンデミックを起こすことになるんだ。最も大流行したのは1300年代半ばとされているが、17世紀にも大きな流行を起こすなど、盛衰を繰り返しながら18世紀まで続いたんだよ。ペスト菌も変異を繰り返した時期と言えるだろうしね。この時代のペスト菌はヨーロッパ全体人口の約 30% となる2500万人の命を奪ったと試算されているんだぜ。ペスト菌にかかるとどうなるの？皮膚に黒い斑点が生じるんだ。この理由からペスト菌は黒死病と人々から恐れられていたんだよ。確かに黒い斑点は怖いわね。この時代まで来るとペスト菌に関する様々な記録が残されるようになり、ペスト菌流行に対する人々の生活や苦しみなどがリアルに読み取れるようになった。当時は宗教的な問題も混在している時期であり、色々な悪いことが重なった暗黒的な時代とも言えるだろうな。宗教的な問題？この時代の宗教的な問題といえば異端審問だ。カトリック教会において正当ではない信仰の疑いを受けた人々が裁判にかけられて処罰させる制度があったんだよ。それはそれで怖いわね。プロテスタント運動の先駆者やフランス軍に従事した少女ジェンヌ・ダルクが火炙りの刑にされたのもこの時代だな。1回目、2回目のパンデミックの話を読み解くと、ペスト菌はヨーロッパが発生源に見えるが、実はそうではないらしいんだよ。じゃあどこが発生源なのかしら？残された文献によるとペスト菌の発生源はアジアだと記されているよ。ペスト菌はアジアからヨーロッパへ流入されたとされているんだぜ。もうごっちゃごちゃね。1330から1340年代では地球規模の大干ばつが発生していて、それに加えてバッタの大発生もアフリカから地中海沿岸、アジア大陸と広がり、まさに大凶作時代だったんだ。ふむふむ。さらにはイタリアでの火山大噴火と地震、中国でも大地震が発生し、これが追い打ちとなったようだぜ。大凶作と自然災害は人々の栄養状態を悪化させることにもつながるものね。栄養失調が続けば、病気に対する抵抗力を低下させることは当然だもの。そしてアジアでの穀物不作によってペスト菌を多く保有する。アジアのクマネズミがヨーロッパに大量流入したんだぜ。この時のペストの原発地は中央アジアとも中国とも言われているんだ。なるほどねー。だからアジア発祥って言われているのね。そして3回目のパンデミックを解説する前に、ペスト菌に侵攻された人々の悲惨な生活について少し話すぜ。当時人々はなぜペストという病気にかかるのかって原因は分かっていたの？当然分かっていなかっただろうな。ある日、鼠径部や脇の下のリンパ腺が腫れていることに気づくんだ。最初は気にしていなかった人たちも、そのリンパ腺の腫れが卵のような大きさになっていったことで、その重大さに気づくことになるんだ。ほうほう。やがて黒っぽい斑点が体中に現れ、その後に体が弱って死んでいくんだ。さらに看病していた人たちも接触感染して死んでいく。それは、恐怖でしかないわね。やがてペスト菌が人から人へと感染することが認知され、病人は誰からの看病をされることもなく死を待つことになるんだ。いやぁ、そんな死に方嫌に決まっているわ。墓地がいっぱいになると人々はそれを遠ざけるように巨大な穴を掘り、大量の死体を積み重ねていったんだ。親でも、兄弟でも、我が子であってもペスト菌に感染すると一緒にはいられなくて、
ひどい時は生きたまま山に捨てられる病人もいたそうだよ。それ、町としてヤバくない？何か対策とか立てなかったの？いや、当然ヤバいと思ったようで、町ぐるみでペスト対策が行われるようになったよ。そうよね。さすがにね。ペスト患者がいる家の扉や窓を塞ぎ、患者が外に出られないように強硬手段に出たんだ。閉鎖された家には見張りがいたものの、家族を助けるために見張りを殺して、家族を連れ去るという事件も多発することになる。え、ちょっと待って。全然対策になっていなくない？当時の治療法は、膨らんだリンパ腺を切開するしか方法がなかったんだけど、それも全く効果はなかったんだ。それ以外何をやっても効果は見込めないってわけね。ペスト菌が蔓延して廃墟とかした町を目の前にしている市民は、ペスト菌が別の町へと移動していくのを待つしかなかったんだろうな。悲しい話すぎて涙が出てきたわ。ペストが退散した町では感謝を表すシンボルとして、ペスト塔が建てられているぜ。病に勝った証的な感じかしらね。3回目のペスト大流行は1894年の香港だ。香港は貿易が盛んな国であったため、船に紛れ込んだネズミが原因だったとされているぜ。ついに来たわね、アジア国。しかしながらペスト菌が原因の死者は2回目のパンデミックを大きく下回る1000万人程度だったんだよ。程度って言っていいのかわからない規模だけどね。合計3回のパンデミックで合計死者数は1億3500万人から1億6000万人となり、この数は現在の日本の人口をはるかに上回る数値となったんだ。記録が残っているものはヨーロッパが中心なわけね。だからペストの原発地とされている中央アジアや中国での記録にはかなり数の見落としがあると言われているんだぜ。それにしても、その数を全て拾った場合、恐ろしい数の人が死んだことになるわよね。じゃあなんで3回目のパンデミックは過去2回と比べて死者が少なかったのかしら。良い質問だな。これは日本の細菌学者である北里柴三郎の功績が大きかったと言われているぜ。教科書で名前が出てきた気がする。ああ、北里柴三郎はパンデミックが起こった1894年の香港に渡航し、ペスト菌を発見した人だ。それにより有効な予防法や消毒法が実施され、治療法の研究を開始することができたんだよ。北里さん、グッジョブね。残念ながら現在に至るまでペスト菌は完全に根絶することはできておらず、アフリカを中心にアジアやアメリカでもたびたび感染の報告が上がってきている。そうなのね。今も死に至ってしまう人もいるってことよね。しかしながら現在では有効な抗生物質が存在するため、治療設備が整っている国であれば、ペスト菌で命を落とすことは非常に少なくなっているぜ。これからの医療技術にさらに期待するしかないわね。ヨーロッパを壊滅させた最強の病原菌とは？まとめだぜ。ここまでペスト菌についていろいろ話してきたぜ。どうだった？いやあ、改めて病原菌の恐ろしさを再認識できたわ。私たちの生活と病原菌とのつながりは切りたくても切ることができないからな。予防方法を知った上でこれからも共存していかなければならないものね。それでも過去にペスト菌というこれほど大流行した恐ろしい病原菌があったことには驚きを隠せないわ。そしてそれを乗り越えてきた発生国での人々や、根絶を目指してパンデミックの起こる香港に出向いた北里柴三郎さんには尊敬の念しかないと思うんだぜ。そうね。でも今日聞いた話の中だけでも、知っていることで対処できることはたくさんありそうね。ペスト菌の話は私たちにそれを学ばせてくれるきっかけになれば嬉しいぜ。そうね、もっと勉強します。ということで、今回の動画は以上だぜ。この動画が面白いと思ったら、グッドボタンとチャンネル登録ボタンを、ポチッとしてくれたらとっても嬉しいぜ。よろしくお願いいたします。ということで、最後までご視聴ありがとうございました。